今日午前8時前、兵庫県佐用町の林道で、近くに住む69歳の女性がクマに襲われました。女性はクマに襲われた後、夫に電話し、親子とみられる2頭のクマに襲われたと話していて、右腕を骨折したほか、腕や顔を噛まれて大怪我をしましたが、意識はあり、命に別状はないということです。佐用町役場には、現場付近でのクマの目撃情報が相次いでいたということで、警察は付近の住民に警戒を呼びかけています。兵庫県鳥獣対策課によりますと、この秋以降、兵庫県内で人がクマに襲われたのは今回が初めてです。